レディオキューブを聴きの皆さん、こんばんは。どうもスーパービバでーす。こんばんは。ボーカルの渋谷です。ギターの柳沢です。ベースの江崎です。ドラムのジャーです。よろしくお願いしま す。今聴いていただいている楽曲は、我々スーパービバの最新楽曲、名前を呼ぶよという曲でございます。はい、柳沢さん、こちらどんな曲になっているか教えていただいてもいいですか？はい、この楽曲はですね、映画東京リベンジャーズの主題歌にもなっている楽曲でして、はい、まあ本当にすごくスーパービーバーらしい曲が本当できたなと思っております。まあ、あの出会いについて今一度丁寧に歌いたい曲になってると思いますので、ぜひ身近な大切な人を思いながらですね、たくさん聴いていただきたいです。はい、我々スーパービーバー17年目に突入しました。はい、我々の思いであるとか気持ちであるとか、今まで携わってくださった方の気持ちも乗っかっている曲になっているかなと思いますので、ぜひぜひ場を手に取って聴いていただけたら嬉しいです。はい、三重という、はいはい、もう3本ライブしてるのかな。そうですね、で3本も、友達に呼んでいただいたツアーであったりとか、あと学園祭でもさせていただいて、はい、ただまだね、ゆっくりしたことがないんですよ。確かにゆっくりはしてないかも。三重でね、一度もゆっくりしたことがないので、ゆっくりするために行きたいですね。ゆっくりしたいですね。絶対このラジオ聴いてる人はこんなこと聞きたくないだろうけどさ、伊勢神宮とか行きたいもん。いや、普通に行きたい。絶対言うじゃん、みんなこれみんな言ってます。みんなもうこれ多分ラジオ聞いてたら、もういいよって思ってると思う。でも我々としては行ってみたい、伊勢神宮に行きたい、よろしくお願いしますということで、ライブに行く機会もあるかと思います。はい、ぜひ、近くにはですね、はい、アリーナツアーで日本外相で2日間行ったり、10月にしますので、はい、ぜひそのタイミングで我々スーパービバーに会いに来てくださると我々とても喜びますので、よろしくお願いします。お願いします。ということで、以上スーパービバーでした。バイバイ。バイバイ。